れない Vlog 動画。今から Vlog 動画どういうことこれで間に合う？間に合うわけないじゃん。ね、髪の毛めちゃめちゃ可愛い切ったの。切りました。え、逆光だけどいいよ。うん、逆光だけど逆光だしいい。え、逆光ってよくなくない？いつも。そっか、めっちゃいい。こんにちは、うん、失礼したので切りますか。どうも。聞いてない聞いてない。食べかけでいいです。カプトラムレーズとカルダモンのチョコチップと黒ごまメープ。ポイント可愛いです。こちらも。あ、え、もっと開けろ。誰も興味ないから、ね。私たちの可愛いネイル。私の方が可愛いです。私の方が。ニュアンスネイル。はい、ああ。こんにちは。お散歩デートなおです。デートなおです。なんかね、レトロなヴィンテージのカフェが多いね。私が格好していく。なんでね。今から私たちは味噌作りをしていくよ。しに行きます。なぜかっていうと、やっぱ腸内っていうか体の中から綺麗になっていくことで素敵な人になっていく。もうさ、噛んだのをさ、なんか片言でごまかさないで。そうやってさ、フォローしようよ。フォローしなくていい人だもん。なんでよ。勝手に喋ってくれるから。でもね、私たち話すことがないんですよ、3日間。いや違う、昨日一昨日でもう電話毎日3時間ぐらいさ、マジで話すことがないので、ちょっと Vlog しようっていう。そうマジで話すことがない。しりとりするってさっき言われたからね。マジでしりとりも始まんなかったからね。あの、あれです、あ、気づいた方いるかと思うんですけど、あの、私、あの髪の毛をちょっと溺れる角度で見せたいんですけど、隠れももファンにね。ももの登場2回目だよね、だから。あ、そっか。そうよ。え、違う、3回だよ。卒業式、あ、本当や。あの、際の Vlog、うん、あ、桜綺麗、見せたれ。え、確かに綺麗、見せる。めっちゃ綺麗やん。え、すごい綺麗。すごいよ。中目の桜よりもさ、綺麗。え、いいね。あ、いいね。桜も滴る、いい女。桜も滴る。かわいい。味噌を作るんですけど、はい、黒仙石大豆っていうのと、うん、味噌よく入れて、ひよこ豆。ひよこ豆使うんですね。この2種類の、そう、あの、変わり種のお味噌を作ります、うん。で、ひよこ豆は、アメリカの有機のひよこ豆を今日使っていて、でこれ茹でた状態です。ちょっとまだ凍ってるから、これは咲くんですけど、かな、うん。で、この2つ、今黒仙石大豆北海道の、そう、北海道の、ね、お豆なんです。で、見えるかな、映るかな。大豆ではあるんだけれども、大豆メッシュなんだけど、豆がちっちゃくて、本当だ、なんかタピオカみたい。そう、これってもう吸水させて茹でた状態なんだけど、それでこのサイズ、もともとはもう本当にこの、そうそう、ね、タピオカサイズ、こっちでだもん、そうなの。これは非常に栄養価が高い大豆なので、黒豆よりも栄養価が高いと思います。なので今日はちょっとこれを使ってお味噌を仕込んで、非常にいいお味噌を、ね、作りましょうっていう感じですね。はい、お願いします。お願いします。で、やっぱり、あ、気持ちいい、気持ちいい。どんどん潰していきます。滑らかにすればするほどいいお味噌の味です。です、到着しようとしてる。ねえ、そんな可愛らしくもみもみ、なんか猫のさ、ふみふみみたいにやってもさ、猫ふみふみ通じないから、あんまり。いや、でもね、ちゃんとね、地道にね、潰してんだよ。ほら、この色が、あなた全然黒いの。やめて。ゲームがあるみたいな。あ、ゲーム、人生ゲームってなんですか。まだ見せ、いや、完成してない。その完成は完成の音だから。てってれー、豆つぶしで汗、汗かいちゃってます。だいぶね、もう滑らかに。はい、
いじゃん。あ、すごい。あなたはちょっとザラザラね。うわ、こうやってすぐ。くちゃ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 。すごい上手上手。ね、本当に感謝ですね。でもみんな機械か。何そういうこと言うの？市販の人はね。あ、確かに市販の人は、ね。そうそうそう。こんな感じでーす。買った側なんだなそれ。すごいです彼女。シャバシャバ。私は結構まだ豆豆しい。意外とこまごまって作業が好きなんです。うわー。ありがとう、効果音まで作ってくれて。結構本当に結構しんどかったね、頑張ってね、汗かいたわ、いい汗かいた。すごい。こっちが白米、こっちが玄米。玄米すごいの。あのうちは塩麹は基本玄米の麹です。いい香り。少し変わるんだけど、すごい、甘くて滑らか。うわ、ね、食べたくなっちゃう。いい匂い、うん、すごい、いい匂いだよ。混ぜまーす。待て待て。いいね。もっぱりもっぱり。うわー、トラッとするすごい。なんか美味しそう。美味しそう、もう。なんか濃厚だからへばりつく袋。どうやって。すごいすごい。いい感じですよ。ありがとう。みーちゃん気持ちいい。すごい。これ取る。なんだ。これでももう見たまんまじゃん。あの雑穀米に入ってるやつね。何かわかんない。何だ何だこれ。わかんないってこれ。できたらこの工程だね。うん、そうそう、入れていく。はい、いい感じ、いい感じ。あとはね、こうやってやってあげると、うん、一気に抜けますね。なるほど。で、今水分すごい少ないように見えるんだけど、熟成が進むと結構水分出てくるから、うん、おそう、水分量って観察するの楽しみだ。そうだね。ポイント、保管のポイントはあの空気に触れさせないですか。いかに空気を触れさせないか。いい匂い。これが熟成していくと、またなんかこう芳醇なというか、香りになってくる。今こっち作ってるひよこだ。見た、綺麗になりました。天然のスクラブ。こちらはクリームチーズの合わせ味噌漬け、うちの定番なんですけど、今日のお味噌は母親の漬けた味噌と、あと天然酵母から作られているっていう麹菌とはまた別のもので仕込まれた味噌とか。
撮ってるってことってさ、いい二人でシェアしてるんで、こっちみたいなところに黒豆で、そうアンパシアニン、抗酸化作用の強いこの黒い色素なんですけど、こちらを吸わせて吸わせて吸わせて、アンパシアニン。しっとりだね、すごいよ、春っぽいね、なんか色気ありますよ、ドリコーダすごい、ツヤ肌、ツヤトリアじゃない、ごめんなさい、酒麹を使った酒粕汁です、おいしい、はい、こちらがキノコ、しいたけ、あとヤーコンとジャガイモが入っています。ヤーコンって何ですか先生、ヤーコン知らないんですか、ヤーコン野菜の名前です、それ以上聞かないチョコテリーヌ、あ、チョコテリーヌ、甘酒のラムレ、これが甘酒のガトーショコラ、ムトチョコテリーヌ、あ、チョコテリーヌ、ベトナムの蜂蜜、ニーハオ、え、世界観変わった急に、見せなくていいの、出ていただきます、何からいこうかな、チョコテリーヌからいこう、これは本当に無糖だと思えない。今あたり美味しい。うん、好き。うん。うん。あ、甘酒感ある。あ、甘酒感あるよ、このチーズケーキ。本当チーズケーキか。豆腐ケーキっぽい。いらない私のあーショット。めちゃ欲しい。はい。あー、モテちゃうモテちゃう。モテちゃうモテちゃう。うん。うん。うん。甘酒。本当だ。うん。うん。美味しい。なんか全然ギルティーな味がしない。ギルティーな味がしない。うん、まさにその通り。クリーミーだ、うん、美味しい、何で作ってんだろうね、うん、